ます。南堀場です。ありがとうございました。南堀場です。100円1枚。
役者前です。ありがとうございました。道後温泉駅です。ございませんか。発車します。県庁前です。ありがとうございました。お降りのまだございませんか。県庁前です。道後温泉行きです。発車します。次は東海道松山町中野上のミュージアム前です。ライカーイチョウカ日曜診療の福岡ライカは全日空ホテルアネックス2階です。ウェディングドレス、ヘア&メイク、ネイル、エステティック、ブライダルビューティーの全てが一つに。アルテスポーザは大街道商店街すぐにございます。運賃は大人150円、お子様は80円です。6歳未満のお子様はお客様1人につき2人までは無賃です。3人以上の場合は乗務員にいただきます。松山町です。ありがとうございました。
当たります。吉田眼科吉田コンタクトはこちらでございます。市内観光やショッピングに便利でお得なワンデーチケットを各駅または車内で発売しておりますのでご利用ください。
あったか。お忘れ物のないようお支度を願います。大人150円、お子様は80円です。お料理は前2人です。